さあどちらがベスト16だ。どちらが上がれる。じゃんけんぽん。おっと勝ったのはチョキだ。おっとどういうことでしょうか。青出しですかね。多分ちょっと今グーを出すかけてチョキを出した感じがした。よかったですよ。決定です。あ、グーからチョキに変えた感じがしたということで、大和田な。Alex, did you fall off the table? I think you're embarrassed, aren't you? Aw, poor kitty. I can make your hands clap.